はい、サブトラです。本日阪神の契約更改ありましてね、島本投手ですよ。島本が今季、チーム最多のね、63試合登板4勝0敗11ホールド、1セーブ防御率 1.67、登板を重ねるにつれてね、重要な場面を任されて、6月29日の中日戦での実績点1を最後にシーズン終了までね、31試合連続自責点なしと安定感を見せ続けたということでね、約 4.4 倍増ってことでね、契約更改しましたね。いやー、でもほんますごい、約 4.4 倍増はすごい、ほんまにすごい。で、まあ島本投手といえばね、僕結構印象深い試合がありまして、あれいつやったか忘れたんですけど、いつやったかな、神宮での試合なんですよね。8回まで5点差かなんかで勝っててね、で、あの結局ジョンソン投手使わずに、ね、12連戦かなんかの最後の試合かなで、打ち込まれた試合があって、ジョンソン投手が打ち込まれたっていうか、ジョンソン投手を出す前に、森谷投手やったかな、間違ったら申し訳ないねんけど、森谷投手じゃなかった気がする、誰やったかな、誰か忘れたんですけど、結局ね、ジョンソン投手後から追い込んだけど、追いつかれてみたいな感じの試合があってね、で阪神が延長12回確か勝ち越したんだかな。んで、でもね、プロ初セーブをかけてというか、そういう場面で投げたことなかった島本投手がね、投げてね、山本哲人選手に同点にホームラン打たれたとか、変化球が全くストライク入らなかったね、大丈夫か島本って正直思ったとこあったんですけども、いやほんまごめんなさいって感じですね。いやほんまになんかすごいピッチングをしてくれて、そこから、もう今記事にあった通り、日を増すごとにね、素晴らしいピッチャーになっていってね、今ではね、ほんま阪神に欠かせない救援陣の一人というか、いやほんまにでかい存在だったから、 4.4 倍増やったけれども、いや僕個人としてはもっと上げてもいいんちゃうかなと思うぐらい、島本投手の活躍っていうのはね、非常にでかかったし、来年以降ね、もっと年俸上がるようにね、頑張っていってもらいたい選手の一人ですね。いやほんまにね、島本投手ほんま今年1年間どうもありがとうございました。阪神ファンとしてね、お礼申し上げます。それとお疲れ様でした。今シーズン、来シーズンもね、ぜひ、阪神の中継ぎ陣の中でね、奮闘していってほしいなと思います。それではね、今回のはこれで以上で終わりたいと思います。ありがとうございました。